まもなく開演となりますので、今しばらくお待ちください。悪魔と天使シャンパン開ける。ここは宴のバビロン。毎日がまるで映画。You are the star in this Babylon。壊れた夢のハイウェイ。キラキラ回るメリーゴーランド。めまいする怖いけど降りられない地球は回る。悪魔と天使。こちら、バルセロナのプラット国際空港。一足お先に到着していたのは、今回旅のエスコート役を買って出たこの人。パラパー。どうも皆さんこんにちは。柳沢慎吾です。あ、真似しちゃった。これ他局です。あ、すいません。京本正樹でございます。バルセロナでですね、私、ある、すごい方を待っております。京本さん。ご無沙汰してます。ねえ、うわー。ね、姫ね、今日ね、実はね、二人で行くという話を聞きつけてね、どうしても行きたいっていうね、あるバカがいたんだけどね、置いてきました。本当に？それで、今回はこのスペインの旅を二人で楽しくやろうと思って。さあ、私のこの格好、スペイン風。だから、もう姫がすでに引いてる。とりあえず、二人で楽しく旅をするという、皆さんにスペインのいいところをご紹介いたします。はい。いきます。とろけんぽい匂わせてトゲの花咲くバビロン甘すぎて怖いけど止められない不思議なパワー。ヨーロッパ大陸の西側、大西洋と地中海に挟まれたイベリア半島のおよそ 80% を占めるスペイン。その中でも、バルセロナのあるカタルーニャ地方は、様々な芸術文化を生み出してきたところ。二人はまず、その名を受け継ぐ名所へとやってきた。デジタルはまだ午前4時。肩先にシーツかけ直す。眠りからもう見放され、さっき見た夢を一人思い出してる。滑り落ちた服、白かったあなたの指先、優しく触れた。その後は初めて尽くしの甘い出来事。余韻もセクシャル、夢の後夜明けの口づけ送りたい。見かけほどあどけなくないのです。マニキュアもまだ許されず、10時には二人さよならね。長電話しちゃいけないと心にはいつも何かくすぶっている。止められてること何もかも夢で叶えるの。素肌になってこの胸にはっきり目覚めた熱いリビドー。余韻もセクシャル、夢の後
今すぐ走って行きたいわ。潜んでる感情は向こう見ず、余韻もセクシャル、夢の後抱かれてみたいと思ってる。ああ、姫。ここはですね、カタローニャ広場と言いまして、スペインの方々がここで公園ですね、いわゆる。はい。しかしよかった。今回二人でね、こうやって旅ができてね。天気いいし。もうこれからもうね。すごい耳障りの、おい。もうなんで置いてくるんですか？何やってんだよ。空港で待ち合わせって言ったじゃないですか。なんで来たのよ。なんで来たって飛行機ですよ。飛行機、エアフランスで来ました。何の意味で来たの？何の意味でって、アキナさんに会いに来たんです。俺には？まあ、日本でも会えるしいいかなって、お前は。聞いてください、アキナさんね。だから、何年ですか？見年ですよね。私も見年なんです。で、誕生日は7月13日ですよね。私も7月13日です。血液型は A 型。私も A 型なの。すごいでしょ？それはすごい。すごいでしょ？だから私来たんです、無理やり。無理やり。記念写真撮りましょう。これ、引っ張れ。一緒に写真撮っとこう、じゃあ。撮っときましょう。私も引っ張るんです。すごいでしょ？めっちゃ綺麗に撮れてるわ。すごい綺麗に撮れてるんで、ちょっと見てください。うわこれ私写ってないじゃないですか。ちょっと入れてくださいよ、私も。一枚撮ってやるよ。撮ってください。近すぎる今の。やっとされてますか、私に。はい。はじめまして。よろしくお願いします。ようやく3人が揃ったここバルセロナは、1992年オリンピックでも一躍有名になった場所だが、そもそもは世界でも指折りの芸術都市。街のそこかしこには由緒ある建物や彫刻が立ち並び、そこに新しい文化が加わって独特の雰囲気を醸し出している。焼けた素肌も眩しそうに汗ばむサマーガール中津新聞街に乗ってカッコつけすぎあなたバカなベイビーボーイこっちを向いてよさ私の鼓動の炎に触れてなんだかんだした風に口だけの男いいからもっと情熱の風をぶつけて Already 待ってないすべて見せて愛という酸素さえも溶けるまで踊ってよ Already そこから夢見させて遮る雲切り裂いて降り注ぐ夏も白ぶほどに熱く手段が足りない All night beat on my lady 全てを動かせ Oh no Oh God愛のまま言ってるけどヒルとラマみたいいいからもっと情熱の風を起こしてOh lady 待ってない息を止めて感じるままわがままどこまででもさらってよ Oh lady そこから夢にさせて遮る雲切り裂いて降り注ぐ夏も感じろぐ本当に熱く Oh lady 待ってないすべて見せて愛という謎さえも溶けるまで踊ってよ Oh lady そこから夢にさせて遮る雲切り裂いて降り注ぐ夏も感じろぐ本当に熱く手段が足りない All night live on my lady 全てを焦がせ Hold on come on Hold on
今からですね、スペインの有名どころを見るために、こういちいち歩いてたら大変なんで、はい。あれに乗ります。バス、ただの2階建てバスではありません。このバスは市内観光専門の2階建てバス。2階はご覧のようにオープンになっていて、360度のパノラマで好きな景色を楽しめる。壊しちゃいけないっていう法律があるんですよね、こっちはね。建造物ですか？そう、こういうだから結局、保護物なんですね。ほんと綺麗建物が。あの建物も可愛いみたいな感じ。後ろみたい。この建物はアントニオ・ガウディ作のカサバトリョという住宅。海をテーマに壁や屋根に至るまでさざ波のようなデザインが施されている。うわー、自分の地元がこんなんやったらすごいな。私んとこなんかたこ焼き屋と田んぼしかない。続いて現れたのがカサミラという建物。先ほどの海に対してこちらのテーマは山。世界遺産にも指定されている集合住宅で、現在もなんと4世帯の家族がこの世界遺産の中で生活しているとか。やっぱりこっちは大事にするんだよね。建物どんどん変えていかないのね。変えてたとしても、昔の建物風にさっきの作ってたね。そして、この先にはいよいよガウディ建築最大の見せ場が。さて、大有名な桜田淳子。これはですね、今完成をするまでに200年かかるって言われてる、バルセロナの象徴。数あるガウディ建築の中でも未完の大作としてその名を世界に轟かせているサグラダ・ファミリア教会。1882年に着工。完成は200年後と言われるが、その姿を見ることができる者はいない。もしも千年恋のままで咲いていられたら、あなたのその目にも。さて、バスを降りた3人は続いてランブラス通りへ。この通りの名物は何と言っても大道芸人。それぞれのパフォーマンスで道行く人々を楽しませてくれる。ほら、一見彫刻のようで、チップを払うと動くんです。このパフォーマンスを目当てにやってくる観光客も多いという。ほらほら、いたいた。大道芸人。優しい。ね、お目目が優しいね。かわいい。かわいい。かわいい。ねえ、まだ、まばたきしない。まだ、オッケー。面白いね。おい、サリナ、立っとくれよだ。私何もできないもん、芸が。できるじゃないか、こう、なんかこう、踊りばっかりこう。なんだっけスクリーム。これ入れたらどうなるんだよ。ちょっと待てよちょっと怖いわ。入れたら何やってくれるか見ようよ。よし。よし。じゃあ、さらばー。よし。オッケー。大道。切られた今。今日様。すごい。スペインでも。活躍しましたね。俺大道芸それやっとけんだね、絶対ね。ほんまや。それ全部やればいいんですよ。刀持ってな。こんな賑やかなバルセロナの街も、午後にはこの国の風習でお昼寝タイム。お店も閉まり、人影もまばら。しかし、夕方になると、どこからともなく街は活気を取り戻してゆくのだ。気づいていたあなたとあの子のことなら悩んだ夜に比べれば打ち明けてくれて救われこんな賑やかなバルセロナの街も、午後にはこの国の風習でお昼寝タイム。お店も閉まり、人影もまばら。しかし、夕方になると、どこからともなく街は活気を取り戻してゆくのだ。そこで3人も再び街へ繰り出すことに。すると何やら楽しげな音楽が。こういうのがね、これやっぱりこう、
あー。Excuse me. So,集まっちゃったじゃない。どうやら何かのパフォーマンスと勘違いされてしまったようだ。そんな二人に楽団からもう一つプレゼント。サリナの目的あるから。向いて、ほら、歩こう。涙がこぼれないように思い出す。お、よくしてんな。秋の日、一人の落ち葉よ。Thank you. すき焼き。すき焼き。すき焼き。すき焼きジャパニーズソング。さらに街を歩いてみると、また新たな人だかりを発見。一体何をやっているんだろう。彼らがやっているのはヒップホップダンス。見ていたアキナたちも自然と体が動き出している様子。こんな若者たちの音楽と昔ながらの楽団が共に存在しているところがこのバルセロナの魅力。と、その時、見ていた3人に声がかかった。この時のために。私絶対ダンスやばい。A ver, desde no sabemos quién es, parece un artista. まさか街中でのスペシャルダンスステージ。日本では到底見られないこの光景、一体どうなってしまうのか。ちょっと全然。うまかった。ああいうとこでもこうやってやらないと。はぁって。これできてる。はいはい。私日本人しか見てないと思ったらできんねん。この後市場で大パニック。あわや逆流、中森明菜大ピンチ。最後の夜と分かってても拒めないことあなた知っていたの抱いてそうだもう戻れ二人の時を止めここはですね、サンジョセップ市場。市場ですね。いわゆる日本でいう築地みたいな。だから活気あふれてますじゃあいろんが。な食べ物があるんです。そう。こちらサンジョセップ市場はスペイン最大級の規模を誇る生鮮市場。新鮮な野菜や果物はもちろん、ボリューム満点のビーフや地中海の海の幸などありとあらゆる食材が所狭しと並んでいる。やっぱりこっちのね、ガニで。野菜の色がね、全然やっぱり違う。綺麗なの。店先を飾る旬の食べ物。中には見たことがないようなものも。ピーナンが大きい。すごい大きい。で、ほら。これね、グリーンだったの、ほっとくと赤くなるんだよ。ああいう風に真っ赤になってくるの。最初はこうやってグリーンなの。だんだん赤くなるんだよ。ねえ、でかくないこれ。ねえ。こっちの人、口でかいんだよ、これ。あとほら、ナス見てあれ。うわぁ、ナスビも大きい。マブナス作ったら1個で済むね。そう。1ヶ月食べれるかも。さらに奥に進んだ3人は珍しいものを発見。取れるけど、これ何これ。パンジーでしょ？パンジー食べれる。綺麗だからやっぱり、この原型を保つためにゼリーの中に入れたりとか。すごい。だよ。すごく詳しいけど、普段どんな料理作るの？お客さん来てくれる時とかは、やっぱり大量に作れるものだから深い鍋で、何系？ビーフシチューとか、そういうポトフとか、そういうのをバーって作る。サイナは？私、料理しません。わかった。よし。料理好きの秋菜は辛いものが大好物だとか、そこでこれか、究極の唐辛子聞いてみようよ。
究極の唐辛子。あ、すごいすごいすごい。これが辛いって、これ食べてきたから。これが一番辛い。え、嘘嘘でしょ本当に食べて驚いてるよ。嘘だダメだって。そう。辛い。でもそうでもないよ。辛い。でもそうでもないっていう。ちょっとだんだん。気が乗っかだってもうよだれがいっぱい出てきた。もう体が拒否してる。なんか飲みたいんだ。飲みたい飲みたい。こっちにね、市場なのにバーがあるんですよ。そうだってここでも食事してるんだもん。そう、市場の中では気軽にアルコールや食事も楽しめる。ここはまるで日本のお寿司屋さんのようなお店。はい、市場で乾杯。イエーイ。なんで私だけはアルコールなの？またそんな飲んで。姫？一発目ですよ。続いて、アキナが面白そうなものを見つけた。なんと、アキナもこのワインの珍しい飲み方に挑戦してみることに。もっと口開けてって。Thank you. もうダメだもんだって。鼻に来ちゃうんだもん。終わりのない夢見せて琥珀色に輝き出すビス踊り続ける人波にもまれ恋人たちはそれぞれの場所へ帰ってゆくでしょう見慣れた空求め振り残されたサイレンス沈んだ日も焦がれた思いはまだ溶けないまま抜かしたら見せてたいな何に飲まれてくパレナイト高め合う魂のリズムアスパラガスに垂れる水の中でキスをして光浴びたでらせれな未来が喜びで溢れ出すから高まる魂はいつか一つにエスパラギス時間を忘れて朝まで踊るの終わりのない夢見せてリクエスト見せてたいな何に飲まれてくパラナイト高め合う魂のリズムアスパラギスに垂れる水の中でキスをして光浴びたでらせれな未来が喜びで溢れ出すから高まる魂はいつか一つ市場を後にした3人が向かった場所はバルセロネータ。地中海に面したこの港町には京本おすすめのシーフードレストランがあるらしい。突き当たり海だ。砂場になってる。でも海の匂いがあんま塩臭くないんですね。でもいいよね、これ見ても。なんかさ、映画に出てくるような動きだね。今からですね、このスペインのですね、究極に美味しいものを、今回は私はエスコートしに来ました。でもそうやって言ってるけど、スペイン初めてでしょだってさっきから言ってるけど初めてなんですよ、スペイン。お前自腹な。私払いませんよ。逃げますからね、そんなこと言って。魔女。魔女。このお店、カンマジョは1965年にオープンしたシーフードレストランの老舗。かつてはバルセロナ料理コンテストで金賞も受賞。もちろん地元だけでなく観光客の人気も高い。サルー乾杯サルーサングリうまいだろ？私めっちゃ弱いんです。あ、でも、これは本当に本場のサングリア。これだって、あれだ。ちょっと。ブランデー出してるもんね。そうですよね。あ、私も絶対よ、これ。もう今で病気になってきた。本当弱いんです、私。
ムール貝ムール貝好きなんですよね。好物。好き好き好き。合わせてるから。合わせてないの。こちらの料理は新鮮なムール貝を白ワインで蒸したもの。その味はまさに絶品。それでね、秋菜さんがちょっと酔っ払ってきたんですけど、いいよ。もう食べましょう。いいよ。これね、こうやってね、1個食べたら、これでこうやって食べるんだよ。食べてごらん。どうしたの頭。そう、もうね、急にちょんまげちゃう。これでいいんでしょ？おいしい。おいしい。もう絶対美味しい。あ、ムール貝の食べ方ないこれが。次はこれは、 Muy buena, mira. これは何？エビ？手長エビ。よく知ってますね。うん、すごい知ってる。地元スペインでは有名だが、日本ではあまり馴染みのない手長エビ。こちらの料理はその手長エビをニンニクとともに鉄板焼きにしたもの。果たしてお味は？いただきます。 La pinza. あ、それ一番早い。 Mira, ¿tienes la pinza? うまい。 ¿Buena? ¿Buena? うまい。本当に美味しい。結構ね、新鮮なのはね、海臭いの。だけどこれ、程よく海の、うまい。早く食べないとなくなりますよ。はい。手長エビを食べるのにもう夢中の3人。喋ってる。ごめんね、喋れない。美味しくて。美味しい。ごめん、みんなも来たらいいよ。ごめんね。できて。美味しい、マジ。何これう私わー、何これ今日おすすめのパエリア。Paella. スペインといえばパエリア。 Bravo. これはね、イカスミ。京本一押しのイカスミのパエリア。地中海の海の幸もふんだんに入ったこのパエリアは、このお店の自慢料理の一つでもある。早速食べましょうか。はい。いただきまーす。おいしいね。おいしい。うまい。おいしい。ほんとおいしい。これ結構名前もダメやな。これよ。これがパエリアよ。パエリア。みんなが知ってるパエリア、パエリアじゃないのよ。これがパエリアよ。すみません、酔っ払ってます。さっきから時差ボケて頭が回った。私は空のグラス持って喜んでるし。でもね、最高。何やってんだろう。美味しい美味しいパン。本当に笑ってきちゃった。もうさて、旅のエスコート役京本は、ここでアキナに聞いておきたいことがあった。スペインに来たわけですが、はい。さあ、姫、スペインで何をしたいですか？どういう目的がありましたか？今回の旅で。やっぱり情熱の国で、スペインと言ったらフラメンコでしょ。本場のを見るのと、これ姫もだって歌いながらエビ反り状態っていうのはすごい印象あるけど。そう、フラメンコへの憧れはジプシークイーンの振り付けからも確かに感じ取れる。さあ、サリナ、いい男を捕まえたい。はい。かっこいい人みたいです。かたや、サリナの目的は、スペインでいい男を見つけることだった。おい、綺麗。ちゃんと海用意してたから。綺麗。用意して元からあるんだよ。ねえねえねえ、でもね、お空と一緒よ。本当にさ、綺麗。ああいうさ、なんかさ、昔風のさ、本当にいかにもこうスペインっていう街並みがあってさ、海やるとさ、来たって感じするね。ねえ。スペイン人ってサーフィンやんねや。ああ、やるよ。姫は、普段は海とか行くんですか？行かない。あ、この海見たの、何年ぶりだろう。海に行くってことはしてない。じゃあ夏何してるんですか？暑いから家にじーっと。一つ聞いていいですか？はい。友達います。いない。もう、会ったばっかりやの、そんなクラスです。メールのやりとりとかそういう。だって私携帯持ってないもん。友達いない。海は行かない。海行かない。普段はずっとうちにいる。何やってる？テレビ見てる。だから、二人ともずっと見てる。そう、めっちゃ嬉しい、なんか。すごい嬉しいよね。すっごい嬉しいです。京本さんだって別人になるじゃないですか。そうですねバラエティ出ると。ドラマと。バラエティになると、この人は誰っていう感じ。はい今なってるけど。そう、今なんか、何の話なん
水のように私をどこか遠く運んでああ無言の恋歌嬉しい時も悲鳴あげる今あなたを知ることが生きている証続いて3人は夜の街へと繰り出した。多くの若者たちで賑わうバルセロナのナイトライフには一体どんな楽しみが待ち受けているんだろう。La gente está comentando. へいへい、夜、やっと夜。なんでやっと夜になるのはね、遅いじゃないやはり長いね。 9時とかにやっと暗くなるじゃないですか。そう。だからもうこれがほら、フランスあたりだったら白夜になるわけでしょ。それにちょっと近いね。もう眠い。こっちの人はですね、夜10時ぐらいになると、みんな騒ぎ出すんですよ。そうだって、なんかみんな生き生きしてるの。そう。まず飲んで、そこからはしごが始まるっていうのはスペインの人たちの遊び方なんです。へえ。じゃあお酒は強くないとダメですね。そういうことです。でもまあ、二人は、どうしたのちょっと待って、というわけで、早速3人はスペイン流の夜の楽しみ方を体験するためにバルへ。バルとは、日本でいう居酒屋と喫茶店を合わせたようなところ。幅広い年代の人々が朝までここで語り明かしていくという。3人も、まずは情熱の国スペインに乾杯。ちょっとさ、ラテン系らしいのよ。本当の、姫の歌が。どうしてそもそもラテン系にしようと思ったんですか？私の今までの曲で、ミアモーレが、一番合ってる気がするの。で、ミアモーレはラテンだから、そっちの流れから来た。で、ミアモーレはラテンなんだけれども、ラテンをわざと一生懸命角取って、歌謡曲に押し込めてたからね、あの時代だったから。だから、もっとちゃんとしたラテンをやりたいねって言いながらずーっとここまで来ちゃってたから。じゃあ思いがちゃんとあったんだ、最初からね。そっちの曲をやろうっていう。自らの思いとは裏腹に、デビュー当時から突っ張り路線の曲ばかりを与えられてきた中森明菜。そんな明菜が初めて出会えた心から好きだと言える曲。それが見事レコード大賞にも輝いたこの曲、ミ・アモーレだったというのだ。結構だから、自分の中では葛藤とかありましたね。与えてくださる新曲とかたくさん来て、で、皆さんに認めていただいてベスト10入りしたりしてたんですけど、私が歌いたいのはこういう感じじゃないんだけどなっていうの。でも、どうしてもそうそう自分が思ったようなものっていうのは来ないから、来たものをこなしていくっていう中で、やっと少し近づいて、巡り会えたのがミアモーレだった。その後、明菜はラテンをはじめ、様々な異国情緒漂う楽曲を数多く発表した。この曲もその一つ、単語ノワール。そしてこちらは、1985年に発表したサンドベージュ。このまま一人で眠りについたら無口な女になるわ。さらには、1986年のジプシークイーン。それはまさに、明菜自身が初めて開拓した民族音楽路線だったのだ。それでスペインは何回か来てる？初めて。スペインがね、違うの。ずっと絶対に行きたかったんだの。で、お仕事もいっぱいいただいたの。スペインに行きませんかって。行こうっていう話を。だけど、私はね、結婚して、新婚旅行で行くから、ごめんなさい。お仕事では行かないのとかって格好つけてたの。だけど、の思いがあった。スペインに対して。だけど、あまりにも年を取りすぎてって、このまま下手したら行かないんじゃない行かなかったら、ショックだなと。そんなこと言ってて、二人と来たのはショックだよね。どうしてだから、ごめんなさい。だから旦那さんの代わりになってますか3人の話はまだまだ終わらない。しかしこの続きはまた後で。あなたの肩にもたれて愛の
言葉を上手にささやいてあげる Please 今は何もかも Please すべて忘れましょう Please 緩やかな時の流れに好みを任せてあなたと二人で夜空のドライブこのまま私を連れ去ってほしいときめく心をあなた受け止めてどこまでもきっとついてはい。そうなの。はい。これ。フラメンコのお店がある。踊りたくなってきたんですね。やっぱダンサーとしてはね、踊らないと。フラメンコのね、衣装とかあるんだってさ。おーすごい。違いますよね。うわー、すごい。このお店は、なんと、フラメンコ衣装の専門店。店内に並んだものだけでもおよそ200種類。さらに、オーダーメイドもあり、フラメンコに関するものなら何でも手に入るという。二人こっち来て。はい。こんだけやっぱりすごいいっぱいね、衣装があるわけだから、せっかくだから試着させてもらおうよ。ね。フラメンコ。いっぱい欲しいね。こんなかわいい。綺麗。きょうさんは。きょうさん来て。もうなりきってる、本当に二人で。きょうさんが一番嬉しそう。そう。もうね、ここは、京様のために来たの。よろしくなるじゃん。それが一番気に入ったんですか？こんなのなかなか言えないんだよ。京本さんのせいでフラメンコの衣装探しは一時中断。なぜか闘牛ショーが始まったりなんかして。はい。これの方がちっちゃいんですって。はい。じゃあこれ着よう。そして着替えにかかることおよそ15分。さあ、サリナ、準備できた？はい。では、まず最初に、サリナのコスチューム姿を見ていただきましょう。チャチャチャーンチャーンチャチャチャーンパンはい。お結構似合うね。本当ですか？かっこいいよ。黄色いね。いいね。はい、もう示せ。さあ、続いて、我らが姫。好きなんだけど、だうわぁびっくりこいたすごいかっこいいね。サイナちゃんはいた。かわいい。はい、オッケー。写真撮っとこうか。衣装を着てすっかりその気になった3人。まさに格好だけは一人前衣装かも。わかった。はい、わかった。はい、もうわかった。はい、ギャル。はい、ギャル。はい。疲れた。左手で押さえあなたを見つめる Please 今は何もかも Please すべて忘れましょう Please 緩やかな時の流れに体を預けてあなたと二人で夜空のロマンスこのまま遠くへ連れ去ってほしいときめく心が未来に映って言葉探してる私です続いて3人は実際にフラメンコを習ってみようと近くの教室を訪ねてみることに。すごいですよ。子供が踊ってる。ほら。かっこいい。おお。プロのフラメンコダンサーになるためにはこうして幼いうちからその動きを体に染み込ませていかなければならないらしい。ここにいる先生って日本人じゃないの？日本の方じゃない？
じゃあ中入ってみましょう。ほら。フラメンコって普通に日本語で言っちゃいましたが、フラメンコを教わりたいんですけども、通じてませんよね。あ、よかった、やっぱり日本の方です。よろしくお願いいたします。彼女はスペインでも認められたプロのフラメンコダンサー渡部純子さん。1987年からスペインに渡りフラメンコを修行。現在はこのフラメンコ教室のオーナーでもあるという。さあフラメンコってやったことありますか、2人。ないです。なんかちっちゃい頃クラシックバレエの中でちょっと触りだけやるような形しか私はしてないので。きなちゃんってなんかやってたようなイメージあるよね。踊れそう。私1回だけあるんですよ。何で？隠し芸だろ。すごい。忘れちゃった、本当に忘れ、これしか覚えてない。すごい。基本的なかじりでいいですから、そのちょっと形になるようにいいですか、先生。最初初めてだとちょっと難しいかもしれませんが、本当の基本で、これだけを知ってれば、ちょっと人前でフラメンコ風に踊れるかなという足と、あと振りをちょっと見せてもらおうかなと思いますので、一度ちょっとじゃあ見本を見せていただいてよろしいですか。どういうものを覚えればいいのか。すごいなんか形になってたよ。いや、うちら踊ってんの、あそこ子供見てずっとケラケラ。そう、笑われてたサリナ。じゃあ着替えよう。はい、お二人。早速着替えて憧れのフラメンコに挑むアキナとサリナ。基本練習から。今から見本になるステップをやってもらいますので、よく見てください。把握した？今ので一つらしいよ。これは歌そうです。大体歌の一番分ぐらいだって。さあ姫どうでしょう。全然じゃあリズムが難しい。じゃあこの子にもちょっと手伝ってもらいますので。形としてはでも先生どう？すごい形になってるでしょ。いいですね。はい。全然遜色ないと思います。さらにアキナとサリナは二手に分かれていよいよ本格的なレッスンを開始。かつて一度フラメンコを習ったことがあるというサリナでもなかなかうまくステップを踏むことができない。ちなみにこちらはサリナ即興苛立ちのフラメンコ。せーの。せーの。アキナにフラメンコを教えているのはまだ12歳のラケルちゃん。ラケルちゃんはフラメンコで大切な腰の動きを教えようとするのだが、一方サリナは手首の動きが硬く思うように滑らかに動かない。ここで一旦休憩。見た目以上にフラメンコのレッスンはきついのだ。みんなちっちゃい時からやってるんですね、スペインの人は。12歳でこの色気は出へんって。
さだよね、きっとになりたいんだろうね。¿Qué quiere ser de mayor? Bailadora muy famosa. 有名なフラメンコダンサーになりたいって言ってます。なれるきっと。セラセラ。 Dile que 私なんか言える立場じゃないんですが。すいません。さて、レッスン再開。徐々に手首を回すコツを掴んできたのか、サリナのダンスが次第にそれらしくなってきた。対するアキナは未だに苦戦が続いている様子。最初の頃に比べるとアキナもだいぶ慣れてきた様子。練習開始からおよそ3時間。今度はギターの音に合わせて今までの動きを一連のダンスにしてみる。さすがに2人の上達ぶりがしっかりと目に見えてきた。先生どうですか？素晴らしいです。フラメンコをやってみてどういう印象ですか？私2度目なんですけど、前より楽しいです。姫どうですか？こういう感じだけ姫形いいですよね。ど。いやいや、私と初めてやね。初めての時全然できないです。初めてなんて思えないですよね。もう全然できなかった。あ、全然ダメ。レッスン終了後、今までアキナにダンスを教えていたラケルちゃんがアキナに何か伝えたいことがあると近づいてきた。一体どうしたというんだろう。タブラオって言ってフラメンコを見せるお店があるんですけど、そこに立つの初めて。みたいです。ドキドキ。¿Estás nerviosa? おー、頑張って。なんて言ったらいいんだろう。que la invito a venir, a que me venga a bailar, porque es la primera vez que vengo a bailar. もしもよかったらぜひ見に来てくださいって。行きたいですね。今日ステージに立たれるんですって初めて。よかったら見に来てくださいって。うわー、すごいことなんですよね、そういうのってでも。そうですね、彼女にとってはものすごい一緒に初めての晴れ舞台ですよね、そういうのがね。そうだと思います。じゃあ行きます。伺います。そこでいい？しどうぞ。余韻もセクシャル、夢の後今すぐ走って行きたいわ。潜んでる感情は向こう見ず、余韻もセクシャル、夢の後。そして数時間後、ラケルちゃんが初舞台を踏むという運命の夜がやってきた。ね。こっちはね。さっきのフラメンコの彼女いるでしょ。12歳の。14歳？12歳？12歳の女の子。あの子が初舞台。そう言ってましたね。どうする姫？すごい緊張してたから、頑だから張ってって。先生も踊るらしいよ。ああ、楽しみですね。3人がやってきたタブラオのステージ。スペインではフラメンコを鑑賞できるお店のことをタブラオと呼び、お店の中ではフラメンコとともに食事やお酒も楽しめるスタイルが一般的だとか。さて、テーブルについた3人の前でまずは日本人プロダンサーとしてこの地で活躍している渡部先生のステージが始まった。その見事なダンスにアキナは目を奪われ、声すらも出ない。この先生の独特な振り付けは、言い換えればフラメンコに憧れた日本人が本場スペインで生き抜いていくために身につけた決死の技。それだけに溢れ出るほどの情熱が体中からほとばしっている。
顔になって、もうすごい。はあ、こんなに。すごい。あー、来た来た。そしていよいよやってきたラケルちゃんの初舞台。その緊張感が手に取るようにわかるだけに、アキナも胸を詰まらせ、流れ出る涙が止まらない。すごい、私こんなフラメンコがかっこよくて力強くて。今までのレッスンの成果を精一杯初舞台にぶつけていくラケルちゃん。その姿はとても12歳とは思えない。同じように10代でデビューしたアキナにとっては、自らの昔と重ねて特別な感情があるに違いない。ステージが終わるとすぐさま3人はラケルちゃんのもとへ。かっこよかった、マジかっこよかった。あ、本当によかった。涙出てきちゃったもん。あ、もうね、険しい顔してる時はって引き込まれるし、パッて笑顔になったらもうなんていうの、すごい。彼女の表情が、表情がすごくいい。緊張をほぐすためと、そのこうでもやっもう絶対成功したいっていう顔がちゃんと出てる、表情に全部出てて、もうすごい。出てく。どうもありがとう。感動しました。どうもありがとうございどうも。ます。どうもありがとう。こんなに感動させてもらったことねえ、本当感動した。こんなすごい踊りやと思わんかった私。実はアキナも1日目のバルで自らのデビュー当時について語っていた。姫の中でさ、今まで歩んできた人生っていうか、まあ芸能人かもしれないけども、一番楽しかった時期って何？いつだったの？デビューして最初の頃だけ。最初の頃は楽しかった。うちの家族が喜んでくれてた頃だけ。その時が一番楽しかった。1982年、中森明菜の歌手デビュー。これはデビュー曲にもかかわらず、海外でレコーディングが行われた当時の貴重な映像。この時の明菜は、まだまだ幼さが顔に残る若干16歳だった。不意に背筋を抜けて恋の予感甘く走った出会い。スター誕生を経て、このデビュー曲、スローモーションに出会った頃が、まさに歌手人生のスタート。中森明菜は、それから周囲の期待通り、トップアイドルへの道をひた走っていったのだ。生番組が終わればすぐに電話かかってきて、よかったとか。本当にそのストレートに喜びを伝えてくれてたので、家族なり、もうどんなに忙しくても、どんなに疲れててももっと頑張ろうと思いましたね。歌を休んでた時期とかあったんでしょ？はい。ね？はい。それはなぜ？休んでたんじゃなくて、騙されて借金がかさんで、仕事ができなくなった。そういう裏事情がいろいろあって。事実、本人の頑張りとは裏腹に、それまで信じていたスタッフから裏切られ、多額の負債まで背負うことになってしまった中森明菜。そのため、1999年のアルバムウィルを最後に、彼女にはメジャーのレコード会社とは契約ができない空白の2年間があった。しかし彼女はそれでも活動をやめず、なんとインディーズから CD をリリース。その時の気持ちを語ってもらった。仕事って、スムーズに、そりゃ行けば、一番いいですよね。だけど、望んでても、そういかないこともあるじゃないですか。でも、道を塞がれても、足踏みもできるわけじゃないですか。ただ、
道がないだけ。いい曲が来るまでは全然待っててくれるファンのみんなだから、もうこれ以上待たしたくない。でも、大きな会社とかっていうのはなかったので、道があったからそこに進んだだけなんです。どんな手を使っても、みんなに届いてくれればいいんです。だってみんなのために歌ってるから、みんなが喜んでくれる状況にさえなればいいの。だから、じゃあ歌いたくてしょうがなかった。私別に歌そんな好きじゃないから。なんで？そう。私歌いたいと思わないの。たまたま歌手でデビューしちゃったから好きなんやと思ってた。じゃあ、アキナちゃんにとって歌っていうのは何？一番最初はもう、金儲け。一番最初は金儲けだったの。うちの母親が、母は自分が宝塚に入りたいとか、その歌手になりたい、シャンソンの歌手になりたかったりとかっていう、いろんな夢があったけれども、とてもそんな、状況ではなかった。苦しい時代に育ってきてっていう、ものがあって、やっぱりせっかく子供を頑張っていっぱい産んだと。で、一人ぐらいこんだけ産んだんだから、お母さんの言うの叶えろと。焦点絞ったのが私で、お前行けって言われて。あとはやっぱりうちは本当に兄弟育って多くて、働いても、食べ盛りの子供がいっぱいいて、いくらお金があっても足らない状態でっていうのがあったから、じゃあ私が歌手になって、車買ってあげるから、家買ってあげるからっていうことをずっと言ってたので、自分から歌手になりたいって思ったっていうのはないんですよ。別にあなただけが男の人じゃない強がりってもジェラシーのジェラシーのジェ姫の中でさ、今は楽しい？一番嫌な時期なの。今嫌な時期なの？今の姫を支えてるものって何？ファンの子も一番分かってくれてるんだけど、コンサート前って一番ダメなの、もうどうしていいか分かんなくなっちゃうの。コンサートとか構成とか、全部私がいつも毎年、もうデビューの時から全部自分でやるんだけど、もう、出てこないのもアイデアが。どうしていいか分かんなくなっちゃって、勝手に悪い方とか考えちゃったりとかする悲しくなっちゃったりとか、もうそんなのできないよってなっちゃう。でもそれってすごい一生懸命やから、ね、そう思った。背負ってることが大きかったね。私、すごい楽なんですね。俺も楽な。それは、ガス抜きすごい自分でできてるからなんですね。それ、真面目やから、真面目だね。ね、全部、受けたものに関しては、ちゃんと返そうって思うからそうなるんだろうな。ね今までは自分の胸の奥にそっとしまっていた真実。そして、アキナが突如流した涙の訳とは？一番嫌なのって今しんどいね。真面目やから、真面目だね。ね、全部、受けたものに関しては、ちゃんと返そうって思うからそうなるんだろうな。ねどうした？どうした？嫌なの。なんで？嫌なの？一番嫌なのって今しんどいの？でも、そうやって頑張ったらね、ファンの人もめっちゃ待ってるじゃないですか。ね、頑張ってるからね、頑張んないと。待ってる、みんな待ってるし。やっぱり喜ばすっていうことは、100だったら本当に 100% やらないと、それが 98% でも、私の中では許されないんですよ。もう本当にもう考え出しちゃうと、どうしよう。構成上げてないの。舞台のセットどうしよう。衣装どうしようっていう、もう本当に嫌になっちゃうんですよ。今回このお仕事いただいて、それはお仕事なんだけども、足つびのカットを取ってる時って、本当に救われてる時間なんですね。今年でデビュー20年でしたっけ？はい。この20年間を振り返って。早く辞めて結婚したい。
私ね、やっぱりね、まだ子供なのかもしれないけど、やっぱり、愛してる人がいたら、その愛してる人の子供産みたいなって思うから。結婚してほしいです、でも私、アキナさんは。それで常に分かってる人がそばにいて、アキナさんの優しさを分かって、ほんで守ってくれる人が絶対おった方がいいと。そんな優しいこと言ったらダメよ。なんでほんまに思うから。でもそれはそう思うよ。うん。そう思う。私さ、同じね、見通しで、同じ誕生日で映画と思えない。私なんか反省しちゃった。思えないよな。ほんまにナイーブで気遣いができて。聞いてみ？多分間違ってると思うよ。間違ってるような気がしてきた。ガタガタだろ。じゃないんかな、私。でもなんかすごい。愛してるささやくたび胸に描く一つの夢優しすぎていつでも怯えているのよそうだよ真実を打ち明けたアキナは、翌日、新たな気持ちで新曲の特別撮影に挑んだ。舞台となるのは、バルセロナからおよそ2時間離れた遺跡地帯、アンプリアスを含む2カ所。旅の中で見せてくれた表情とは違う、もう一人の中森明菜。憧れのスペインへの思いが詰まった、その映像をご覧いただこう。悪いけどそっと一人にしておいて半端な気持ちを言葉にしたくないわ素直になれないもどかしさ大人まであと一歩まだまだ未完成これからナチュラリー結果論は目じゃないわさよならイエスタでこれからナチュラリースイッチオンで着替えたいジレンマジェラシー背伸びするタブの香り惹かれたれるわごめんだわ手のひらを返したように優しげに作った笑顔で微妙に探り入れる心から信じていないのね言い訳は黙秘権まだまだ不安定これからナチュラリー80点じゃいまいちねさよなら論理がこれからナチュラリースイッチオンで着替えたいマネキュアピデキュアシする片耳ピアス世間のルールじゃどんぐりよまだまだ未完成これからナチュラリー結果論は目じゃないわさよならイエスタでこれからナチュラリーさあ、さて、はい。ちょっとあれですね、スペインといってもこうみんな住んでるような場所にそうですね。入って住宅街が入ってきましたが、実はですね、スペインに来ると必ずここに寄らなきゃいけないと言われるぐらい有名な占い師さんがいるの。本当に？もうすごい当たるらしいからちょっと行ってみましょう。はい、どうぞ。どうぞ。3人の運命に果たしてどんな占いが出てくるのか。彼女がタロット占いのラ・ダマデラック女子。何あ、わかった。
スペインで男に出会えるかどうかだろ。おー、ビンゴ。おー、ビンゴ。ビンゴ。それと、ビンゴそれと何？それと、大丈夫になりますかと。では、あなたのお名前を教えてください。サリナです。サリン。じゃあ、星座は？カニ座です。あなたはかなり子供が好きね。ああ、わかってるよね。子供好きだよね。子供大好き。大好き大好き。産むのは嫌なんですけど、人の子は好き。もしかして、あなたはスペインに素敵な男性を求めに来たんではないですか？でも今回はちょっと難しいかも。今度、プライベートでスペインに来るといいんじゃないかしら。だから今回は無駄だったというか、無駄漏れってやつだ。仕事したからいいや。じゃあその大女優かどうかって結構重要なので。あなたが大女優として有名になるには、これからかなりの努力が必要ね。でも、お笑いの世界で生きていくんなら、この先もっともっと成功していくと思うの。あ、じゃあやっぱりそれ向いてるんだな。まあとにかく努力。バラエティは、はい、やっていきます。わかった。もう行こう。はい。じゃあメインイベント。全然メインじゃないんメインイですかベントは、まずね、興味あるのだから何を聞きたいですか？私このお仕事合ってましたかって。この仕事合ってたかどうかなっていう自分のあるの？もうわかんない。ただ違う仕事がやりたかったとか。ちっちゃい頃は保護さんになりたかった。保護さんになりたかった。近所の子供たちの面倒を見るのがすごく好きだったんですね。妹も含め。学校から帰ってきたら近所にすごく小さい子がたくさんいたので、その子たち集めて関係で遊ばしたりとかいろんなことをしてるのが好きだったから、でそれを毎日してても全然苦じゃないんですね。ちっちゃい子の面倒を見るのが。その頃はきちんと保母さんみたいなのはなかったけれども、みんなのことを面倒見ることができたらいいなっていうのは漠然と思ってました。あなたは今まで仕事で随分苦労してきてるんじゃないかしら。でも大丈夫よ。この先は今よりも大きく羽ばたいていけるとカードに出ているから。大事なのは自分を信じること。そうすればきっとうまくいくはずだわ。これよかった。あとなんか聞いたことあります。苦労してるのが出てたんですね。じゃあこの仕事でよかったってこと？もちろんその通りよ。仕事に向いていた。ただ、もっと上に登っていくためには、それなりの戦いは覚悟して。でも、それを乗り越えられれば、必ず成功するから。自信持って。はい。いい答え。じゃあ男性の方、ちょっと手を見せて。わがままなってそうですね。何ですか？あなたはきっと長生きするわね。90歳くらいまで生きるわよ。嘘、本当に？なんか生きりかずりついても生きてそう。姫と悪夢になりそうな。きっと一人ぼっちじゃない？Tiene que vigilar un poquito las circulaciones. Tiene mala 妙に嬉しいの、姫に言われると。de sangre, sí. それから、あなたは自由を一人で愛する人ね。自由を愛する人？一人で？やりたいようにやってね。一人で。あなた順番に目を、はい。姫も。自由な、幸せな人生。あなたは男性を信頼しすぎて、特に恋愛ではトラブルがあるかもしれないわ。あれだね、なんていうの？思いすぎるの？優しいからね。でも、あなたは美しい心があるから大丈夫。僕は美しくなかった。あなたは辛い男よ。辛い。比べたら辛い男は。辛い。なんだよ、男だからきが辛く。っとこういう人に気をつけなさいってことなんだ。あなって笑ってる。ぬくもりをどんなに離れていてもこの愛を伝えたくてこぼれる雪の涙降り積もるあなたに触れたくていつまでも
約束は時を超え薄れない覚えにこぼれる恋人たちがあの日を重ねてくそう覚えてる今でもそう3人の旅もついに3日目。この日は京本の案内で郊外へ。バルセロナの郊外。はい。まあ、いわゆる、ちょっとまあ、田舎ですね。簡単に言うと。そうですよ。街の中よりも、どっちかというと郊外。本当にこの田舎の街なんですが、どこにいるスペインの中では3本の指に入るという、そういう素晴らしいところです。はい。見渡す限りの広大な敷地。実は、この土地をすべて所有しているのが、スペインのある業界で3本の指に入ると言われる大富豪。それにしても一体どこまで行けばその家にたどり着けるのか。もしかしたら、あそこに見える白亜の豪邸、この家がそうなのかもしれない。すごいよ。ついに来たけども。広い敷地。広い敷地の中に、ちょっとこうなんかさ、昔のこうなんか古いお城みたいな。すごく静か。ここのオーナーはそれで若いんですか？そう、34歳。おー。だから、34歳独身？独身？独身？結婚してる？いいよ、結婚してても。略奪。さあ、これがあれなんですよ。なんか、ドラキュラがなんか出てきそうなの。怖い顔して、まだやれないんだ。びっくり。おー、すごい。ヘイ、ほら。ほら、彼がご主人？ヤングマン？オーナー？アントニオ。ほら、お入りさせていただきます。おー、すごいかっこいい。すごいね。このトレジョ家は、なんと600年の歴史を持つ由緒ある名家なのだ。うわー、すごい。すごい素敵。ほら。アントニオ！すごいお家ね。すごい。アントニオ。サイナの目が変わってる。アントニオ。ついに巡り合ったってか。すごい、奥様みたいになってる。どうぞだって。別にいいんだもん、略奪だもん。あ、すごい。素敵。わ、すごい。ほら、すごい、全部綺麗に。ねえ、これ何メダルじゃないのこれ、オリンピックの。何このメダル？何のメダル？これどうしたの？私の父は昔アイスホッケーのオリンピック選手だったんですよ。これはすべて父がもらったメダルなんですよ。お父さんがもらった。だってすごいじゃないですか。アントニオ。それは1992年のバルセロナオリンピックで使われたトーチですよ。実はアントニオは国際オリンピック委員会元会長として世界的にも有名なあのサマランチさんの親戚だったのです。サマランチのいとこ。ネクタイが感じる。サマランチさんって言ったら世界的に有名な。お前知ってんのか？知ってる。いつもオリンピックで白髪のね。お前夏になったらお前、昼飯食いに行くんじゃないぞ。それランチ。サマランチ。わかんない。決して華美ではなく、上品に揃ったアンティークの缶。そして、リビングの奥には、またリビング。一体いくつリビングがあるんだろう？じゃあ私がここでメイドで使って、そしたら。オラお二人はどなたですか？お姉さん？お姉さん。どうも、いつもアントニオがお世話になってハポネセ。キッチン。最高。広いキッチンだね。さらにアントニオは今回特別なものを見せてくれるという。わー、すごい。ちょっと、京様。おい。すごいよ、ちょっと。すごい。何？ワイン。これ、シャンパンじゃないの？ワインなの？ここは言うなれば酒蔵。現在世界で一番多く飲まれているスパークリングワインのカバは、この地下の酒蔵で作られているというのだ。飲みたい。
お前、普段この女飲まないって言ってるって。何がもう大好き。お酒とか大好きです。行きましょう。ガバガバ、カバカバ。ガバジュースと間違ってんだよ、こんな。すごい。美味しいワインなんですね。うわー、すごい。どこまであるの？うわ、すごいよ。すごい数だよ、これ。ここのね、自体、今、ちょっと寒いんですけど、だいたい何度とかって決まってるんですか？こう、何度ぐらいなんですか？この酒蔵は一年中18度から19度の間に温度が保たれているんですよ。ずっと一定してる。湿度もそうでしょ。じゃあこうやって並べてるのはちゃんと年ごとにってここの部屋とかあっちの部屋とかって年ごとになってるんですか？その通りです。じゃあ自慢のカバを上でご馳走しましょう。オッケー、thank you。おー、すごい。この庭を一望できるテラスで極上のカバをご馳走してくれるという。すごい。かわいいボトルがすごくかわいい。なんか開けちゃってもったいない。ね、もったいない。カバのですね、飲み方とか教えてもらいましょうか。わかりました。喜んでお教えしましょう。Se va a poner un poquito solo, poco a poco. 少し斜めにしてね。じゃあ皆さん、グラスを高く上げて、まずは色を見てください。綺麗な色。Después, 次に香りを楽しむんです。香り。いい香りね。¿a qué? ¿Huele bien? それでは、乾杯。 Y se prueba. 美味し Se い。 lleva ほら、口の中に香りが広がるでしょ。 Ahora voy a せ pedir っ que かくだ me から、このカタルーニャのカバによく合うおつまみも持ってくることにしようね。Thank you。こう今、アントニオがいない時に飲まないとこれダメ、本物じゃない。グッと。グッと。お酒の味や、これ。私が飲んどいてある。あんたもう夢。アントニオの前やったら飲むよ、私。グビグビ飲んじゃう。飲むよ、絶対飲むよ。アントニオ。絶対飲むよ。わかった。ブエノ、ブエノ。ブエノ。 Aquí tengo el pan con tomate y la otra vez jamón. すごい。おう。生ハムだ。おう。すごい。ブエノ、ブエノ、アントニオ。 ¿Te gusta? どうしたの？おいしい。ブエノ。 Bueno. ブエノ。ブエノ。アントニオ。本当に。 ¿Un poquito más? 本当に。オッケー。オッケー。 Venga, va. Cuidado. オッケー。いらっしゃいます。大好き、チンでもね、俺たち二人ともいつでも遊びに来れるもんね。してください。でも、料理はばあやが作りますので。しかし酒に弱いサリナは本当に大丈夫なんだろうか。サリナ、とりあえずもう姫と俺とさ、先にもう日本に帰るから。ぜひおい、結婚式には出席したいので、結婚式の時は呼んでくださいよ。招待状をぜひ。じゃあ、電話します。オッケー。お疲れ様です。どうもありがとう。じゃあね、バイバイ。バイバイ。バイバイ。 Thank you. Thank you. アントニオ。はい。この後、サリナの腰が立たなくなったことは言うまでもない。幻の夏を抜けてだけのご愛へと向かうあなた命重ねてく逆戻りしてゆく二人がこう愛してゆく夏の光傷の痛み思い出したわはい。ドレスアップで決めてしまいました。決めてしまいました。お父様嬉しそう。一番俺らしいもん。ね。すごい、なんかさっきから、ちょっと音楽が聞こえてる。聞こえてるね。それをね、今から見ましょう。なんだろう。何やろう。なんだろう。あ、すごいよ。3人が向かった先には、一体どんな素敵が待ち構えているんだろう。おい、ほらすごいでしょ。ほら。うおー。噴水
水ショーです。入りそうだもんね、なんかね。すごい。すごい。いい国ですね、スペインって。スケールが大きい。これはね、でも、映像でも綺麗だと思うけど、生で見せてあげたいみんなに、本当に綺麗で、これはね、ちゃんと本当に水しぶが来てるの。私、夢の中におるみたいよ。すごい。すごい綺麗。どうしよう。スペインで見つからへんかった、誰も。後ろに。私も好きな人と見たい。情熱の国スペイン。そして芸術の街バルセロナで過ごす最後の夜。3人の心には様々な思い出とともにそのあでやかな色合いが染み込んでいったに違いない。移ろいといいといい過去になるあなたがいた噴水ショーも見て、こうやってドレッシーに決めて、もう気分はエスパーニャ。これからはもうあれでしょう。すごい豪華な食事をしたいでしょ。したい。雰囲気よく。今日様。はい。どうぞ。3人のフェアウェルディナーはこちらのお店、ボタフメイロで。このお店はスペインでも特に有名人たちが集まる最高級のレストラン。はい、豪華。個室を用意しました。個室を用意しました。はい。すごい。お料理もいっぱいある。今日様やるじゃないですか。やるときはやる。素晴らしい。日本人だね。スペインに来てもね。はい。いただきます。いただきます。どうしてこんな日本と味が違うんやろ、生ハム。いただきます。本当美味しい。うまい。タコの葉。これ。美味しい。美味しいわ。美味しい。生ハム？美味しい。ねえ、その裏に食べてみようか。この料理はスペインの高級珍味、うなぎの稚魚を使った料理。大好きっすね。1本しか取れない。うまい。嘘。すんごいうまい。ほんま大好き。そういうのね。日頃から練習してる。一番いい。これは。すんごい美味しいよ。すんごい美味しいよ。これはね、俺ごめん。俺ちょっと食べていい？本当に。これうまいなぁ。自分の横にだけ置いてるんでしょ、それ。二人の間に言わない。それがいい。何するんだよ。なんだよ、同じじゃないか、それじゃあ。今酔っ払ったスイッチ、声が変わるんですね。声変わっちゃう。その声出してくる。服美味しいね。ずーっとこうな。締めって甘えるでしょ。彼氏とかに。ねえ。絶対思う、私。酔っちゃった、あきちゃんとか言って。そんなん言うでしょ言わないんですか？絶対赤ちゃん言葉になってるよね。普通じゃないよね。すごいいろんな声が、歌うときはまた違うじゃないですか。すごい力強い人が。でも絶対3人ともそうでしょ？甘えるでしょ？俺はもう必ずこう構えてんじゃん、これ。絶対歌うと。絶対ですよ。あ、そういえば飛行機の中で寝言言ってた。寂しいです。言ってた。あげくの果てには殺しちゃいましたから。今、うちの事務所からクレーム入るからよ。ちっと。カットさせませんよ。しませんよ。今日様はオリジナリティバンバン。バンバンなの。でも主に食べるのはパフェとフライドチキン。中に食べれないよ全ね。然ロマンチックじゃないんですよね。もう、めっちゃ日本人。すぐ写真。撮ってよ。やっぱりここは写真でしょ。はい、フライドチキンないの。だから着いたら慣れたら用意して。おかしいね。これやってね。さあ、じゃあ本題に入ります。TikTok 楽しくなってきたの。ご視聴ありがとうございました。
よろしければグッドボタンを押していただけると励みになります。チャンネル登録と通知のオンもしていただけると次回の動画もすぐにご覧いただけます。枠下のサンクスボタンもお願いいたします。次回もお楽しみに。